皆さんこんにちは。今日は9月の3日、米代川の支流でまた相釣りをしてみたいと思います。時間は9時半。釣れるか釣れないか分かりません。今日はこんな感じのところで釣りをしてみたいと思います。今1匹かかったんですけど、鼻かんまりぐちゃぐちゃにされちゃって、あれです、直しました。来ました。石がガタガタで、いらっしゃい。
いや、マッキーキーだね。マッキーキー。いってらっしゃい。糸を立てるとかかるですよな。よいしょ。今お昼を食べてきまして12時半、12時34分、午後の部。
とこ魚ギラギラ見えるんですよね。泳がせではかかんないか。ビビって逃げて下っちゃえ。あららら、団子。9月3日、本日の釣果です。うちの鳥館の方のは午前中。あ、逃げた。いや、いいのが逃げちゃった。1匹逃げちゃって38。